のささやきの朗読やその宿に連泊を決めたのはナイター目的だった。ゲレンデに一番近く、夜遅くまで滑ってもすぐに戻れる。建物は古いが安さと立地で選んだ。初日は特に気になることはなかった。隣の部屋も空いているようで物音一つしない。静かすぎるくらいだと思ったほどだ。異変に気づいたのは二日目の夜だった。ナイターから戻り、ブーツを脱いでいると、壁の向こうから、シャッ、シャッという音が聞こえてきた。雪を払うような音。ウェアや手袋を乾かす前に軽く叩く時のあの音だ。隣の部屋かと思った。同じようにナイター帰りの客がいるんだろう。時間帯も同じだし、不自然ではない。ただその音は妙に規則正しかった。一定の間隔で同じ強さ、同じ回数。5分ほど続き、ピタリと止む。それで終わりなら気にも留めなかった。だが翌日も同じ時間に同じ音がしたんだ。シャッ、シャッと雪を落とす音。間隔も回数も全く同じ。3日目の昼、フロントで隣室について聞いてみた。隣、泊まってる人いますか？係の人は台帳を見て首を横に振った。その部屋は今は使っていないですよ。空室。昨夜も一昨日も。夜ナイターから戻るとやはり音は聞こえた。今度は壁のすぐ向こうで鳴っている。距離が近い。耳を澄ますと音の合間にかすかに息を整える音が混じっていた。誰かが中で準備をしている。その時気づいてしまった。この宿、乾燥室がない。それなのに毎晩誰かが雪を払っている。二日目の夜から音に変化が出始めた。最初はシャッシャッだけだった。だが三日目の夜、その音の後に壁を軽く叩くような振動が混じり始めた。トン、トン。だが叩くというより何かを壁に預け直すような感触だった。耳を澄ますと雪を払う音の位置が少しずつこちらに近づいている。隣室の奥から壁際へ。そしてちょうど自分のベッドの位置の向こう側。ありえない。壁一枚の向こうは誰も使っていない部屋のはずだった。試しに部屋の電気を消した。すると音が止まった。しばらくの静寂。やはり気のせいだったのかと思い、再び電気をつけた瞬間、音が再開した。今度はこちらの動きを待っていたような間があった。3日目の昼、もう一度フロントに聞いた。
空席だと言われた隣室のこと。係の人は困った顔をして、壁、薄いですからね。とだけ言った。だがその言い方が引っかかった。壁が薄いなら話し声やテレビの音も聞こえるはずなんだ。なのに聞こえるのはあの音だけ。夜ナイターから戻ると、今日は音が早かった。ブーツを脱ぐ前からもう始まっている。シャッ、シャッ、トン。シャッ、シャッ。回数が増えている。まるでこちらが戻るのを待って準備を進めているようだった。音の合間に今度ははっきりとした呼吸が聞こえてきた。吸って吐いて、それが自分の呼吸と同じ速さだった。4日目の朝、壁の違和感がはっきりとした。隣室側の壁だけ異様に冷たい。指先を当てると冬の外壁に触れているような冷え方だった。おかしい。隣は室内のはずだ。昼、宿のあたりを一周してみた。建物の外から問題の部屋の位置を確かめるためだ。すると、あることに気づいた。自分の部屋の隣にあたる場所。外壁には窓がない。通気口もない。ただ古い板が打ち付けられているだけだった。フロントで建物の間取り図を見せてもらった。客室の並びは途中で途切れている。問題の隣室の場所は図面では倉庫と書かれていた。ここって使っていないんですか？そう聞くと、係の人は視線を落とした。そして低い声で言った。冬は使えないんです。理由は言わなかった。その夜音はさらに変わった。雪を払う音はもうしない。代わりに聞こえるのは何かを絞るような音。濡れた布を力いっぱいねじるような音だ。その直後、壁にはっきりとした重みが伝わってきた。誰かが寄りかかっている。壁を耳に近づけると、向こう側から自分の名前を呼ぶ声が聞こえてきたんだ。小さく息を吐くように。その声は自分の声と全く同じだった。夜中に目が覚めた。壁の向こうが異様に静かだった。あれだけ毎晩続いていた音が完全に消えている。代わりに聞こえるのは自分の呼吸音だけ。いや、二人分だ。吸うと吐く。少し遅れてまた同じ感覚でもう一つ。壁に背を向けて寝ているはずなのに、呼吸はすぐ後ろから聞こえてきていた。振り向けなかった。振り向いた瞬間、何が起きるかはっきり分かってしまったからだ。そのまま朝を迎え、荷物をまとめてフロントを降りた。鍵を返すと、係の人が
一瞬だけ驚いた顔をした。4泊でしたっけ？3泊だと答えると何も言わず台帳を閉じられた。車に乗り山道を降りながらようやく息が整ってきた頃、違和感に気づいた。背中が妙に軽い。ジャケットを脱ぐと内側が濡れている。汗ではない。冷たく重い感触。鏡で背中を確認してすべてを理解した。ウェアの背中一面に手で払ったような跡が残っていたんだ。雪を落とす時のあの規則正しい動きで。あの音は隣の部屋のものではなかった。壁の向こうでも倉庫でもない。毎晩自分のすぐ後ろで次に使う体を乾かしていたんだ。連泊するから準備する時間があった。音が増え、位置が近づいた理由も全部それだった。最後の夜に音が消えたのは、もう乾かす必要がなくなったからだ。帰宅後、ゴーグルと手袋を干そうとして気づいた。自分のものではない湿ったウェアがバッグの底に一式きれいに畳まれて入っていたんだ。サイズも匂いも全部次の連泊客用だった。あの宿は今もきっと静かなままだ。音を立てる必要がなくなっただけで。冬の旅行の2日目、山道を歩くコースを選んだのは失敗だった。雪で道幅が狭くなっている上に、思っていたよりも冷え込んでいて、途中から腹が急に痛み出した。くっそー、トイレどっかにあればな。そう思いながら地図を確認すると、道の脇に休憩用の簡易小屋が一つだけ記されていた。雪を踏みしめて前へ進むと、小さな木造のトイレが現れた。街灯もなく、周囲の森が黒く沈んでいる。本来なら近づきたくない雰囲気なんだが、背に腹は変えられなかった。扉を開けると、中は意外に暖かかった。古い蛍光灯が一本ぶら下がり、その淡い光が木の壁を照らしている。しかし奥の壁には人の背丈ほどの濡れ跡が縦に長く伸びていた。上から湿ったような形ではない。何かが濡れた体でそこに立っていたとしか思えない跡。だが床に水滴はない。水たまりもない。乾いているのに跡だけが生々しく光っていた。嫌な気配がしたが、早く済ませて出ようと個室に入った。扉を閉めた瞬間、トイレ小屋の裏側からはっきりと木を踏む音がした。人が雪を払うような重さの乗った一歩。森の動物かと思ったが、音は一歩だけで
止まった。続きがない。待っているような静かすぎる間が広がった。耳を澄ますと、今度は壁の向こう側でザリザリと何かが木をするような低い音がした。息を潜めたまま動けずにいると、個室の真後ろ、壁の一点へゆっくり移動してくる。どこかで聞いたことのある音だった。木の壁に濡れた手のひらを押し当てて滑らせるような、そんな音。背中越しに伝わる気配が一段階濃くなる。壁一枚を隔てただけの距離に何かが立っている。そして壁の向こうからわずかに空気が動いた。いるんだろう。ささやきなのに凍った空気の中で輪郭がはっきりしていた。返事をするどころか呼吸すらできないほど声は真後ろから聞こえてきた。個室の天井がきしんだ。誰かが上にいるような重みがわずかに沈んだ。扉の隙間から差し込む蛍光灯の光が一瞬だけ陰った。照明を遮る影が外を横切った。小屋の裏に回ったはずのそれが今どこに立っているのかわからない。ただ一つだけ確かなのは、この小屋に入ってから俺以外の足音は一度も聞こえてこない。なのにすぐ近くまで何かが来ている。個室の中で身動きが取れないまま、耳だけが外の気配を拾い続けていた。雪が落ちる音すら聞こえない。それなのに小屋の外側、特に裏側にだけ確かな重さがまとわりついている。壁の向こうでまたザリザリと木をする音がした。今度は上下にゆっくりと動いている。濡れたものが壁をなぞるような生々しい摩擦音。胸の奥で嫌な予感が膨らんでいく。あの背丈ほどの濡れ跡と今の音がつながってしまったからだ。あれは水滴が垂れた跡ではない。あの壁に背をつけた何かが今も形だけを残しているのではないか。個室の天井がわずかに沈んだ。ギシッとなる木の板。誰かが屋根に乗った時に出るような重みの移動。思わず天井を見上げると、古い板がかすかに揺れ、その振動が真上から真後ろへゆっくり移動していった。まるで屋根から裏側へ降りていくように。その直後、壁の一点にトンと小さな衝撃が加わった。軽く触れたような弱い音。けれど場所はちょうど俺の背中の高さだった。息を殺したまま動かずにいると、今度は
扉の下の隙間から不意に影が流れ込んできた。ゆっくりと左右に揺れ、個室の床を横切った。足音はしない。ただ影だけが存在している。蛍光灯が鳴り始めた。じじじと音が細く跳ねるたびに明かりが不安定に揺れ、小屋の内部に濃い影が落ちる。影は再び隙間の向こうへ戻るように消えた。だが次の瞬間、扉の外側でスッと布が擦れるような音がした。そこに立っている。そう確信した。理由はわからないが、動かず呼吸も浅くしたままの俺の気配を肩越しにじっと伺っている気配がした。そしてゆっくりと扉のノブがわずかに沈んだ。回し切る力はない。押し込むだけの弱い力。だが、それが生きている人間の手ではないと肌でわかった。ノブが元の位置に戻った途端、外の気配がふっと消えた。去ったのか、そう思いたかったが、足音はしない。静かすぎる沈黙が続き、不意に壁の向こうで、コンと一つだけノックのような音が鳴った。それは先ほどのささやきと同じ返事を求める間合いだった。だが誰も歩いていないこの小屋で、そのノックが鳴った場所だけははっきりしていた。俺の真横。個室の壁のたった数センチの距離。そこで何かが立っている。壁のすぐ横で鳴ったノック音が消えると、小屋全体の空気が急に重く沈んだ。風もないのに木の板がわずかにきしみ、柱の奥で何かが沈むような低い響きが続く。個室の扉の向こう側でそれがまだ立っていると直感で分かった。逃げるしかない。そう思い切って扉を開け放った。だが外には誰もいなかった。雪面も荒れていない。足跡一つ残ってはいない。なのに扉を開けた直後、背後で個室の扉がゆっくりと閉まった。人が触れた感触はない。ただ自動で閉まるにはあまりにも間の悪いタイミングだった。小屋を出ようとした瞬間、ふと視界の端に違和感が走った。入り口横の壁、その木の表面に濡れた手の跡がべったりとついていた。さっきまでそれはなかった。乾いた木材の上に今ついたばかりの光沢が残っている。嫌な予感が背骨を張った。その後はきれいに肩幅の位置で二つ並んでいた。誰かが両手で壁を押し
体を寄せて覗き込んだような高さ。つまり扉のすぐ横に立っていたということだ。逃げようと足を踏み出した瞬間、小屋の裏側から雪が落ちる音がした。落ちたのではなく、誰かが雪を踏みしめて回り込んだ重さに近い音。振り返る勇気はもうなかった。ただ前を向き、雪道を駆け下りようとしたその時、小屋の小窓に濡れた髪が垂れた横顔の影が一瞬映った。こちらを向いたまま窓の縁に額を押し付けるようにして立っている。姿は見えないはずなのに、影だけがはっきりそこにあった。俺は走った。転びそうになりながら道を下ると、後ろから足音は追っては来ない。なのに小屋の方向からはずっとする音が続いていた。あの濡れ跡をつけた手のひらで木の壁をそっくりなぞっている音だ。宿に戻っても震えは止まらなかった。後で聞いた話では、あの小屋は冬には誰も使わず、裏の壁にだけ人の立った跡が残ると噂されていたらしい。その跡と同じ高さに、あの日俺の背中の高さにも濡れた手形が残っていた。まるであの狭い個室の中で俺の背後に立ち、壁越しにそっと触れていたかのように。冬キャンプに行く朝は決まって早い。夜明け前の参道はヘッドライトに照らされる範囲だけが現実で、それ以外は全部押しつぶしたような黒だった。その日もチェーンの音を気にしながら凍結しかけた一本道をゆっくりと登っていた。カーブを抜けた瞬間、ライトの端に人影が横切った。ブレーキを踏む。車体が一瞬横に揺れた。道の脇に親子が立っていた。母親とせいぜい小学校に上がるかどうかの子供だった。二人とも雪の残る山道には不相応な薄着だった。母親はコートを着ていない。子供も厚着をしていない。なんでこんな時間に、こんな場所で。そう思うより先に母親がこちらを見た。目が合った瞬間、言葉が出なくなった。驚いたとか怖かったとかではない。見てはいけないものを見たという感覚だけが胸の奥に沈んだんだ。母親は何も言わない。子供もこちらを見ているのに瞬きすらしない。吐く息が白くならないのがなぜかやけに目についた。クラクションを鳴らすべきだったのかもしれない。声をかけるべきだったのかもしれない。でも次の瞬間、
ハンドルを握る手に力が入らなくなった。視線を外してもう一度前を向いたほんの一瞬で、二人はいなくなっていた。道路脇の雪は乱れていない。足跡もない。エンジンの音だけがやけに大きくて耳鳴りのように響いていた。俺は何度も気のせいだと言い聞かせながら走り続けたが、バックミラーを見ることはなぜかできなかった。俺はそのままキャンプ場に向かった。この時はまだあれがついてきたなんて考えもしなかった。キャンプ場に着いたのは昼前だった。山道で見た親子のことは頭の片隅に引っかかってはいたが、日が昇るにつれて現実味が薄れていった。平日だったせいか利用者は少ない。管理棟で受付を済ませ、指定された区画へ向かう。設営場所は林の端だった。背後には背の高い木が並び、昼間でも影が濃かった。嫌な感じはしたが、風を避けられるのはありがたかった。テントを張り、焚き火の準備をしている間、何度か視線を感じた。振り返ると必ず木陰だ。人が立っているように見える瞬間があるが、目を凝らすと枝と影が重なっているだけだった。気にしすぎだと自分に言い聞かせる。行きの参道の出来事を無理やり思い出さないようにした。夕方、気温が一気に下がった。焚き火に火を入れるとパチパチと乾いた音が響く。火の向こう側、林の奥が暗く沈んで見えた。その時、はっきりと見えた。木陰に二つの影が並んで立っている。母親と子供。朝、山道で見たのと同じ並びだった。距離はある。声を出せば届かないこともないが、声をかけてはいけないと本能が拒んだ。二人は動かない。ただこちらを見ている。焚き火の火が揺れるたびに影が微妙に歪む。それでも位置は変わらない。瞬きをしても消えなかった。だがしばらくすると影はいつの間にか木に溶けるように消えていった。残ったのは冷え切った空気だけだった。俺はその夜、寝袋に入ってからも林の方が気になって仕方がなかった。風が吹くたびに木がきしむ。その音に混じって雪を踏むようなかすかな音が何度も聞こえた。だが俺はテントの外に出る勇気はなかった。代わりに耳を塞ぎ目を閉じた。朝になれば全部笑い話になる。そう思いながらいつの間にか眠りに落ちた。だがこの時点でもう逃げ場はなくなっていた。目が覚めたとき、
違和感はすぐに分かった。寒さではない。体の内側が妙に重い。寝袋から出て立ち上がろうとした瞬間、左膝に力が入らなかった。踏み出した足が途中で止まり、そのまま前に崩れた。雪の上に膝をつく。鈍い衝撃があったはずなのに、痛みはなかった。代わりに関節の奥が冷え切った金属みたいに動かなかった。無理に立ち上がろうとすると、膝が決まった角度以上曲がらなかった。まるでそこに見えない視点があるみたいに。昨夜転んだ記憶はない。歩き回った覚えもない。それなのに膝だけが使われた跡みたいになっていた。撤収は諦め、這うようにして車まで戻った。運転中も痛みは不思議なほど出なかった。むしろキャンプ場を離れるにつれて、膝は少しずつ動くようになった。家に着いた頃にはほとんど普通に歩けていた。俺は安堵をして靴を脱いだその瞬間だった。膝がまた同じ角度で止まったんだ。今度ははっきりと分かった。自分の意志とは無関係にそこまでしか動かないんだ。俺はその日病院でレントゲンを取った。医師は首をかしげて画面を何度も見返した。骨も人体も損傷の跡がなかった。でもこの可動域制限は説明がつかない。その時急に思い出した。行きの山道で急ブレーキを踏んだ時のこと。ライトに照らされた親子の立ち位置。道路脇の少し下がった場所。母親の膝がわずかに曲がっていた角度。今動かなくなった自分の膝はそれと全く同じ角度で止まっていた。それ以来左膝は完全には戻っていない。寒くなると関節の奥が冷え、あの木陰の並びに頭が浮かぶ。もう冬キャンプには行けない。あの親子が次はどこで立っているのか考えたくもないからだ。そして今もあの山道を通ると無意識に膝がわずかに曲がる。まるで立ち止まる位置を思い出したみたいに。高校の同級生3人で訪れたスキー場は夜になると客足が途絶えて真っ白な斜面だけが残った。ナイター照明に照らされた雪面は滑らかで、一滑りするごとに風が切れる音がさえ渡っていた。最初の一本を滑って戻る途中、俺の右側を黒いスキーウェアの男が音もなく追い抜いていった。リフトが止まる時間帯なのにまだ降りてくる客がいたのかと思ったが、姿勢の低さが
不自然だった。まるで雪面に吸い込まれているようで、スピードを上げても追いつけない。ロッジ前の平地に戻ると、その男はコース脇の林へ消えるように曲がっていった。立ち入り禁止のテープが張られ、夜間は完全に封鎖されているエリアだ。あの方向に行けるはずがない。俺は仲間と合流してその話をした。すると一人が首をかしげながらこう言った。さっきリフトで見たぞ。あの黒いウェアの男だろ。片方の板だけずっと雪に刺さってた。もう一人も同じ話をしてきた。途中で転んだみたいでさ、救助のやつが呼ばれてたはずだよ。いや、俺が見たのは普通に滑ってたけど。三人で顔を見合わせた。俺が見たのは滑っている男。二人が見たのは転んだままの男。時間はほぼ同じだった。ロッジへ戻る途中、ふと気配を感じて振り向いた。ゲレンデの端、照明の届かない影に黒いウェアが立っている。顔は見えなかった。だが体の角度がおかしい。右肩が雪面に向かうほど傾き、片足だけ爪先が沈んでいた。照明がかすかに揺れ、影が長く伸びる。その影の先が林の暗がりに吸い込まれていく。俺は思わず歩みを止めた。その瞬間、黒いウェアの男が首だけこちらへひねるように動かした。角度が不自然だった。人間の可動範囲ではありえないほどゆっくり深く。仲間が、なあ、早く行こうぜ、と声をかけた。振り返ってロッジ側へ歩き出すと、背中に冷たい風が抜けた。ただの冷気ではない。雪の斜面で感じる気配の風に近い。ふと足元を見ると、雪の上に誰かの跡があった。仲間3人のスキー跡とは別に、一本だけ浅いラインが斜めに伸びている。一本の線、片方の板だけで滑ったような不安定な跡。立ち入り禁止の林の暗がりへ向かって、あれは本当に滑っていたのか。そんな疑問だけが胸の奥で凍りついたままだった。ロッジに戻ると、人影はまばらで、スタッフが片付けを始めていた。暖炉の火が揺れ、外とは別世界のように暖かかった。だが、さっき見た黒いウェアの角度が頭から離れなくて、視界に落ち着きが戻らなかった。仲間が飲み物を買いに行き、俺だけ入り口近くの席に座った。外のゲレンデが見える位置。雪はしんしんと降り続き、
斜面のラインはすべて埋まり始めている。その白い斜面に一本だけ埋まらない跡があった。さっき見た片側だけの浅いライン。雪が積もっているのに、そこだけ新しい果汁が乗っているように沈んでいる。ふと耳を澄ますと、降雪の静けさに紛れて、板が雪をする音が聞こえた。リフトは停止している。照明も落ちかけている。滑走音が響く時間ではない。音は徐々に近づいてくる。一定ではなく、片足だけを引きずるように、リズムの狂った滑り方。ロッジのガラス越しに視界がかすかに揺れた。照明の残光の中、斜面の端を黒い影がゆっくり降りてくる。姿勢が低い。体が右側に大きく傾き、板が雪にめり込んだまま。速度は遅いのに、進む方向だけがまっすぐこちらへ向いている。ロッジの部屋下まで来たところで、影がスッと止まった。ガラスまで距離はある。だが、向こうの暗がりからこちらを見ているのがはっきりわかった。ガラスには照明の反射だけが映り、姿ははっきりしない。ただ、黒いウェアの肩の角度と倒れ込むような前傾姿勢だけが光の境目に浮かび上がる。その瞬間、ガラス面に薄い曇りが広がった。外は氷点下のはずだ。ガラスの外側に曇りがつくには暖かい息が必要だ。仲間が戻ってくるのと同時に、外の黒い影はスッと視界の下へ消えた。まるで斜面に吸い込まれるように。外に出て確かめる気にはなれなかった。だが気になってロッジ裏の非常口からそっと覗いた。照明の落ちたゲレンデに片方だけ深く沈むスキー跡が続いている。その先は立ち入り禁止の林の中へと。新雪が積もっているのに、その跡だけがあまりにも鮮明だった。俺は翌朝スタッフに話をすると、昨夜遭難者の捜索をしていたと知らされた。転倒して板を折り、片足を痛めたスキー客が林の方へはぐれたという。見つかったんですかと俺がそう尋ねると、スタッフは首を振った。いえ、まだ見つかっておりません。痕跡も足跡も途中で全部途切れているんですよ。そしてこう続けた。ただ一つだけ斜面の入り口に片方の板の跡が残っておりました。まるでまだ滑っているみたいに新しい状態で。俺は
胸が冷えた。昨夜見た跡と同じだ。あれは林に消えたはずの跡。帰る前、ゲレンデをもう一度見た。夜よりも明るいのに、そこだけ影のように冷たく沈んでいる。まるでまだ誰かが滑り降りてきている途中みたいに。冬の旅行で泊まった宿の近くに古い湖があると聞いた。朝は観光客も来るけど、夜は行かない方がいいよ。主人がそう言った理由は教えてはくれなかったが、地図を見ると歩いて15分ほどで着く距離だった。雪景色を見ながら散歩をするつもりで、夕食後に外へ出た。空は澄んでいて星が多く、吐く息だけが白く揺れる。歩道の雪は固く踏みしめられ、足音が乾いた音を返してくる。特別怖い場所ではない。ただ静かな冬の道を目的地の湖まで歩いていくだけだった。だが湖が近づくにつれ、風が急に弱まり、周囲の音が消えた。森の木々のざわめきも、遠くの車の音も、まるで吸い取られたみたいに感じられない。雪道を歩く自分の足音だけが、静かすぎる夜に響いていた。湖は街灯もなく、月明かりに照らされて白く広がっていた。昼間に見た観光ポスターでは、全面が熱く凍りついている写真ばかりだったが、実際の湖は中央部分だけ黒く沈んでいる。溶け残っているのかな。そう思ってライトを向けた瞬間だった。黒く見えた部分がゆっくりと波紋を広げた。氷の上で波紋が起こるはずがない。風もないし、雪も降っていない。それなのに中央だけが生きている水面のように揺れている。その揺れが突然止まり、代わりに足元の氷が小さく震えた。乾いた衝撃が靴底を通して素肌まで届くほどはっきりしていた。耳を澄ますと、今度は湖の奥から沈んだ声が水の底を滑るように浮かんできた。寒さで震えたのか、声のせいなのかわからない。ただ今の音が風でも動物でもないことは確かだった。氷の下で何かが動き、こちらへ呼んでいる。逃げるべきだと思った。だが足はその場に張り付いたまま、黒い水面を見続けていた。次の瞬間、5本の指の影がゆっくりと浮かび上がり始めた。まるで水の底から誰かが手を伸ばしているように。湖面に浮かんだ5本の指の影は
じっと動かないまま黒い水面に張り付くように広がっていた。実際には氷が張っているはずなのに、影だけは直接触れているかのようにくっきりしている。まるで水の底から押し上げられた手のひらが氷越しにこちらをなぞっているようだった。ライトの光を強く当てると影はわずかに揺れた。その揺れ方が人間の指がかすかに力を込める時の癖に似ていて、思わず息を止めた。叩く音が続く。だがもう足元からではない。湖の中央、その黒く沈んだ揺らぎの底から響いていた。音は次第に言葉の形を取り始め、氷を通して濁りながら確かに意味を帯びていく。ここ、寒い。声は離れているはずなのに、耳元で囁かれたように近かった。風の音でも環境音でもない。はっきりした人の訴えとして届く。怖さで体がこわばっていたが、不思議とその声には怒りも恨みも感じなかった。ただ凍りついた闇の底で誰かが助けを求めているような響きだった。助けを、こんな場所で、湖の底まで凍るほどの寒さの中で。そう考えた瞬間、影が伸びた。5本だった指がゆっくりと形を変え、手首のように細長い影が水面の縁へ向かって持ち上がる。まるで這い上がろうとしている。氷の表面がミシッと低い音を立てた。割れたわけではないが、内側から押されて盛り上がるような不自然な動きだった。その度に影は上へ上へと伸びていく。俺は無意識に後ずさった。だがその動きに合わせるように声が一段階近づいた。待って、行かないで。氷の奥から手の影が滑るように移動をし、俺の足元へ向かってゆっくり近づいてくる。触れていないはずなのに、足首に薄い冷気がまとわりつき、座れるように動けなくなった。影は氷の下で形を大きく変え、指が広がり、手のひらが這うように前へ押し出される。その動きはまるで、すでに氷を境目とみなしていないかのようだった。次の瞬間、氷の表面がふっと曇り、そこに顔の形のような影が浮かび上がった。目の位置に当たる部分だけが黒く沈み、確かにこちらを見ている。声がやみ、代わりにコンという小さな合図だけが響いてきた。まるで開けてくれと叩いているように。
氷の表面に浮かんだ顔の影は動かないまま俺を見続けていた。黒く沈んだ目の位置だけわずかに揺れ、深い水の奥から覗くような濁りを帯びている。足元が冷え切り、足首から先が自分のものではないように痺れていく。逃げようと後ろへ一歩踏み出すと、氷越しに敷かれた影の手が同じ方向へ滑った。距離をとっても影はついてくる。氷が割れたわけでも何かが浮かび上がったわけでもない。ただ影だけが俺の動きに合わせて形を変えながら迫ってくる。ここ、寒い。開けて。声はもう湖の中央からではなく、俺の真下から響いていた。影の顔がゆっくり傾き、氷の裏側をなぞるように左右へ動く。その動きが人の扉越しに相手を探す仕草に酷似していて、背筋が固まった。氷がふっと曇り、表面に白い筋が広がった。ひびではない。内側から指が押し付けられたような筋だった。次の瞬間、コンと強い衝撃が走り、足元の氷がわずかに盛り上がった。本当に叩かれたのだと分かった。氷は熱いはずなのに、その一撃はあまりにも近い。もう限界だった。体を反転させて走ろうとした瞬間、氷の表面に手の跡がくっきり立った。5本の指が開かれ、自分の足首をつかむ高さにまで伸びていたんだ。氷を挟んでいるはずなのに、その跡がじわりと俺の方向へにじんでくる。俺が逃げ出すと、後ろから連続して叩く音が迫ってきた。まるで、待て、戻れ、開けろ、と言わんばかりの速度で叩き続ける。必死で湖畔から離れると、叩く音は一瞬だけ止んだ。だが次の瞬間、背後にあるはずの湖ではなく、自分の足元の雪がぽたりとへこんだ。まるで見えない何かがそこに手を置いたみたいに。俺は恐怖で振り返れないまま宿へ走り続けた。扉を閉め、鍵をかけ、部屋へ戻っても震えは止まらなかった。だが夜中、外の雪を照らす街灯の下にはっきりと見えた。湖からここまで続く一本の足跡。その最後の足跡の横にだけ、人のものとは思えない濡れた手形がくっきりと残っていた。俺が扉を開けるのをそこで待っていたかのように。